2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップで今日この波がやってまいりました。この調子で皆さんの声援、そして手拍子で選手にエールを届けましょう。それでは皆様いきますよ。京都拓也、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 ゆかり、
Second game, shootout to serve, love all.
会場も盛り上がってまいりました。このまま勝利をつかみましょう。では皆さん、一緒に応援もよろしくお願いします。京都拓也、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 ゆかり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 
がされました。さあ皆さん、まだまだここから追い上げていきましょう。先ほど以上に熱を帯びてどんどん声援を送っていきましょう。それではいきますよー。京都かぐや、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 
9分から始まります。それではここで京都ハンナリーズチアスクール出町校ジュニアクラスによるパフォーマンスをお届けしましょう。メッセージを紹介します。私たちは男子プロバスケットボール B リーグ京都ハンナリーズのチアスクールです。明るく元気な